Thank you.
Thank you.
Sim.
俺が探索したアレス島には地下の通路とかがあったが、古代人たちは地下にも何かを作っていたのか？数万年前に古代人たちを乗せた宇宙船団がこの星に着陸した。いくつかの宇宙船は飛べなくなって、今は海中深くにあるのだけど、動力自体はまだ動いている。まだ動いてるって数万年前の話だろ。宇宙船の動力を利用して島に新たな文明を築いたの。アレス島の地下通路は海底に沈む宇宙船へとつながる通路の一つ。今はつながっていないようだけれど。テイルス、電脳空間へのアクセスはできそうか？やっぱり僕の実力だけじゃアクセスを邪魔するものを突破できないや。ナックルスが頼りだよ。早くエメラルドを解放しなくちゃ。だよな、任せろ。パワー勝負なら負けねえぜ。
Inside you flow.
島から戻ったら、ここで手に入れた古代超科学を利用してマスターエメラルドを。おい、マスターエメラルドが何だって？なんでもないぞい。奪おうなんて考えとらんわい。よかったぜ。俺がマスターエメラルドに指一本触れさせねえからな。それが最後のエキドゥナ族であるこの俺の使命だからな。使えそうな兵器がないか探してみたけど、起動できそうなものは見当たらないね。アレス島には大砲があったんだが、あれはオアシスの水を抜くためにぶっ放しちまった。砲弾が残ってるか探しに行く時間はねえよな。なぜ古代人が砂漠の貴重な水を無駄にするようなことを。きっとその大砲は貯水量をコントロールする装置だろうね。オアシスはダムの役目を果たしていて、水栓の位置を調節できるようにしてたんだと思うよ。ダムだと？おいおい、水は全部排水口域だぜ。大丈夫かよ。抜いた水は各地の水場に流れてるはずだよ。それよりもアレス島の砲弾みたいなものがこの島にもあればな。だけどよ、こんなとこで何してるんだ？なんでもないわ。私から言い出したことだもの。ココは責任を持って面倒を見るわ。テイルスと一緒にエメラルドを探して。おそりゃいいんだけどよ、一体何だってんだ？働け。命令するんじゃねえ。先にお前からぶっ飛ばしてやろうか。バカ者め、利口期限厳守という言葉を知らんのか。お前は時間を無駄にしておる。言われるまでもねえ。分かったら。
せいぜい原始的な方法でエメラルドを探すんじゃな。とにかく走って穴を掘って探せ。でも保管方法が違うってことはエメラルドの解放手段も変わってるはずだよ。電脳空間にキーが。だとしたら端末さえあればアクセスできるはず。なんでもいいけどよ、とにかくエメラルドを探すぜ。Thank you.